線を確認。あ、デート間違えてる。あれで、あれで。あ、あれで、あ、悲しい。なんかなんで分かりにくい。おい、レイズを始末しなきゃなんねえのか。リロード。あキャンセル。今、ここだ。ビーバーウルトーブ、レイズビー、KOB、バイ、監視中だ。入ってます、B サイト。B でキャリアダウン。ドローン展開。これ白黒来そうだけど。ここだ。ここだ。B サイトない。B サイトない KO。ここだ。うん。間。10秒。最後の一人だ。前に出なくていいかな。はい。どんな視線をも生き抜いてきた。音声入ってくる。どうだったっけ。本当になんで当たる。ドローン展 B 開。スモーク。B2。B キルジョイ。B プラント。スパイク
中ジェット。ここだ。だー1名。武器買ってないんだ。ワンダル欲しいからか。リロード中。本当やったこと。ソナーで炙り出す。そこをつく。よし。節約する。これいくら？100、10だ。 3600。索敵する。もう、こんなとこやったらミッドから撃たれちゃう。ミッドはマーケット下。マーケット下にもういます。おう、最後の一人だ。ビーツ。スパイクを設置。俺が最強のレディアントだ。すまない。くらいつ。ちょこ。索敵する。あれ何に刺さってんのあれ。ショックダーツだ。さあ行け。いいないかもです。ここだ。ガレージレイズ。そうだよね。ベース系を。使えない。ポイズンオーブ毒の壁よ。敵を排除。壁を消すわ。 A に設置じゃない。あ、そうだよね。毒の壁よ。ポイズンオーブ展開。一人でも死ねばブリムストーンすまない。じゃあ、固定した。700。そこに刺さっちゃうんだ、あれ。少しもっとく。
B0。オーメン A。2発。ミッド見てる。うん。ミッド見てないけど。あ、間違えた。はいはいはい。はいはい。別に持ってないから。マイナス。へえ。毒の壁よ。壁を消すわ。色上げないだけいいのか。おいあんたのガスってすまない。笑ったんだけど。ああ、索敵する。ミッドから A1、B、あ、展開。B レイズ、オーメンレイズが、ショックダーツだ。B プラント。スパイクを設置。入った。最後の一人だ。抜け。おいおい、休んでる暇なんてねえぞ。すまない。節約する。だった気がする。はーい。あ、当たった。やったー。あ、ミッドから A 方面。B レイズ。後ろから B2、レイズキルジョイ。B プラント。スパイクを設置。最後の一人だ。マジで。キャンセル。手前に打ってたか。リロード。すまない。
一応刺さってる。了解。索敵する。 PKO。B ミッドキルジョ。敵残り1名。 B スパイク。B でキャリアダウン。ショックダーツだ。どっから撃てばいいの？スキャンする。そんな。あと30秒。ミッドキルジョ。マーケット。ここだ。あと10秒。索敵する。よし。兵器なし。索敵する。だぞ。ドローン展開。B レイズ。ガレージ1。中央でキャリアダウン。 A に向かう。なんだっけ。スキャンする。痛い。A はあと30秒。チャージ不足だ。ここだ。スパイクを設置。開いた。ドア。ナイス。すまない。あれどっかに刺さったのかな。節約する。さあ、未知の世界へ。一の世界。索敵する。あ、でもちゃんと当たってるわ。ミッドは Go to A。
行ってるの。 A に向かう。ドローン展開。 A オメンスも A レイズ A3 A3 まぶちまぶち。キャンセル。いないね。 B に向かう。もっといると B 多め B1 ここだ。 B プラント。スパイクを設置。行かなきゃダメ。見られてる。ウルトされてる。見たーい。これどうすればいいの？味方がいなければ関わらないのか。敵に移動の進まない。索敵する。めっちゃいいと。ミッドはショックダーツだ。飛ばしていくの。ミッドから A。ミッドキルじゃ、なんていうのなんていうのここだ。中央でキャリアダウン。どうしたっけ。こんなとこつ。いないわ。いい。 B に向かう。残り1名。ですね。よし。攻守交代前。最終ラウンド。もう長かったな。楽しみはするなよ。すまない。はい。そう、ちょっとバレちゃった。ここ映っちゃった。なんてないよ。どうだったっけ。ここだったかな。あれも、もう全然見えないところにいた。チャージ不足だ。ドローン展開。ミッドジェット go to A。 A に向かう。はいはいはい。逃げた方がいいかもね。A でキャリアダウン。索敵する。発見。あいやー、誰もいっちゃう。スパイクを設置。
もしい。攻撃な、やだな。攻撃はですね。煙の中に。どうする？ PP なら覚えてるけど。あったかな。木が見えるところ。あ、ここ知ってる。知ってる？どこだっけ？あれ？ここ反射させるんだっけ？索敵する。すんごいところに当たっちゃった。大丈夫か？本当は B に使ってあげたからだったんだけど。ミッド KO。チャージ不足だ。ここにいたんだ。ちょっと入れないなぁ。マーケット2。それ勝っちゃう。ナイストライ。反射させちゃダメだ。すまない。節約する。やめとくわ。そっか。そうだっけ。えここまで出ないよね。だっけだっけな。出る場合じゃなかった。よいしょ。中ジェット。後ろビハイン。うるせえ。めっちゃ詰められてる。詰められてるな。ナイスロー。あれ、大変なことちょっと。どうなったかな。ここからやったぞ、私。あれなんだっけ。全然思い出せねえ。どうしよう。痛い。あれ、どこだったっけ。
躍する。ちょでか。打ちたいんだけど。あ、置いてないや。なんだったっけな。ー、と。いや索敵する。ー、行くの？お、全然当たんない。あ、これ。これ。ヘブンキルでしょ。おー。はいはい。ちょっと遠かった。あ、ヘブンオーメン。待って、そう待って。敵残り1名。ヘブンにだと思うけど。全然。スキャンする。ついてこいよ。すまない。金はあるぞ。なんだ。どこだっけ？二つ目。あ、全然わかんない。どうしよ索敵する。う。マーケットは敵残り1名。ヘブンいる？パーフェクト。あ、あ、どこだっけ？まず敵を倒せ。話はそれからだ。いやいや、ちょ。わかんね金はあるぞ。おごってやるぜ。戦闘態勢に入れ。用え。心どこだってんの？索敵する。リロード中。ね。なんか靴になったけど。こっから飛ばせんの？ミッド方面かな。もう A に行くのバレてる。あ、ごめんなさい。こっから行ってって。あ
と30秒。スキャンする。あれ怖い。あと10秒。残り1名。倒したら勝ちだ。ナイス。マッチポイント。うん。すまない。金はあるぞ。なぜかわかんない。ちょっと待ってね。やあ、戦闘準備どここれどこですか？スキャンする。私 B 行きたいなぁ。B に向かう。なんかもうあの人。あ、4人いるからなぁ。1人いるね。索敵する。煙でね。いいだーい。ロックダウンだ。完璧だ。あと30秒。間がこれ当たるんだ。ちょっと、プレイヤーの勝利。壁に近いとだ。
退はしない。敵を殲滅するまでは。勝利は俺たちと共にある。アルティメットいけるぞ。ちょっと待て、スパイクはどうした？なんだという。スキャンする。索敵する。スキャンする。あと30秒。スキャンする。索敵する。索敵する。スキャンする。スキャンする。下のかけるか。索敵する。
これピール索敵する。キャンセル。索敵する。Hello. えっと Stream not working. Still loading. ほら
진짜. キャンセル。 어, 이거 뭐,索敵する。 이렇게 또. キャンセル。 索敵する。 キャンセル。 索敵する。 같이 먹어도 싶다. キャンセル。 キャンセル。 索敵する。
敵する。スキャンする。スキャンする。索敵する。スキャンする。索敵する。索敵する。スキャンする。スキャンする。索敵する。スキャンする。スキャンする。索敵する。索敵する。スキャンする。スキャンする。索敵する。索敵する。スキャンする。索敵する。スキャンする。索敵する。スキャンする。索敵する。索敵する。スキャンする。スキャンする。索敵する。スキャンする。
敵する。スキャンする。スキャンする。索敵する。索敵する。スキャンする。スキャンする。索敵する。索敵する。スキャンする。スキャンする。索敵する。索敵する。スキャンする。